米国は朝鮮半島の非核化という目標を再確認した米国務長官は南北の国境にある非武装地帯での最近の銃撃戦は意図的ではなく、米国は核兵器を放棄するように北朝鮮を説得する使命を継続すると述べた。5月3日、米国務長官のマイク・ポンピオは朝鮮半島を非核化し、朝鮮人に明るい未来を作るというワシントンの目標を再確認しました。声明は朝方に起こった南北国境の非武装地帯 DMZ での発砲の後に来た。ABC ニュースの今週のインタビューでポンペオ国務長官は最近の銃撃戦は意図的ではないと語った。ポンピオによれば私たちの使命は同じです。北朝鮮に核兵器を放棄するよう説得し、これを検証して韓国国民の明るい未来を創造することです。それがトランプ大統領が任期の初めから注力してきたことであり、ワシントンが期待するものである。北朝鮮が参加した5月3日の南北国境はやや緊張した。DMZ の韓国の観測所に向けて数発の発砲を行い、韓国側に報復をもたらしました。どちらの党も損害や犠牲者を出しませんでした。韓国の当局者はまた、北からの発砲は意図されていないと述べた。しかし、韓国軍当局は事件が国境地域における信頼を築き、緊張を緩和するために締結された南北軍事協定に違反していることを確認し、懸念が生じた。これは、朝鮮半島に関する核交渉を再開する努力を損なう可能性があります。再輸出後の金正恩氏の最新メッセージ、北朝鮮の指導者である金正恩氏は、彼の復帰から数日後、国家宣伝チームに感謝の意を表明し、健康に関する憶測を払拭した。主要な宣伝者としての責任と役割を果たし、労働者が党の政策を実施するのを支援する模範的な宣伝者のおかげで、金正恩同志は感謝するから労働具新聞、韓国労働者党のマウスピースは言った。北朝鮮の公式新聞は、プロパガンダは常に労働者が突破し前進することを奨励し続ける熱意に満ちていると述べた。北朝鮮のメディアが月曜日に、金正恩がその前に肥料工場でイベントに出席したと報じた後、最新の情報が伝えられました。これは、金正恩が20日間の不在で初めて公開されたものであり、彼の健康をめぐる憶測を引き起こしています。韓国の高官は5月 3.5 日に、金正恩が手術を受けていない可能性が高いと通知した。金大統領は、手術を受けたとは考えられていないヨンハップ氏は、韓国大統領府の匿名の関係者を引用した。中国の対立する ASEAN に注意。中国は ASEAN を分割して、南シナ海を支配したいと考えています。これは新しいことではありませんが、各国は常に警戒し、注意を払う必要があります。アジアタイムズは、ジョン・マクベスによる南シナ海で分裂と支配のゲームをしている中国というタイトルの社説を発行しました。したがって、北京は南シナ海で主権主張をしている ASEAN 諸国のいくつかの見解を活用して地域内分割を作成しようとしている。そこから中国はこの海域の地図を再描画することを強く要求します。著者のジョン・マクベスが提示した詳細について議論せずに解剖することがより重要なのは、中国が ASEAN のどのような困難を利用して利用できるかです。中国への対処方法。中国はフィリピンを利用しようとしています。東海では中国の他にマレーシア、フィリピン、ベトナムなどの一部の ASEAN 諸国、すべて主権の主張があります。これは中国が ASEAN 諸国を分割するために利用したい最初のポイントです。ASEAN 諸国が東海に異議を唱えており、これまでのところ国内で断固として解決していないという事実は、中国がゲームに参入するためのスペースを見つけるのに役立ちます。もちろん、これは中国の野心の全体像ではありません。しかし、東海問題に関する ASEAN 諸国間の連帯と団結の状況において、
中国は依然としてコウノトリを濁らせることを求めています。北京が利用する最初で最も明白な国はフィリピンです。フィリピン人が中国の行動に不満を表明している間、ロドリゴ・ドゥテルテ大統領の政権は北京の前であまりにも柔軟でした。南シナ海で中国を訴えた2016年の仲裁裁判所での前政権の勝利は、ドゥテルテ大統領によって無視されたことがわかります。判決を覆すまたは放棄するのに十分な能力はないが、ドゥテルテ氏はこれまでのところ、中国との対話における裁判所の判決についてあまり触れていない。さらに、マレーシアとベトナムが中国が紛争を脇に置き、共に悪用すると呼ぶことに激しく反対しているにもかかわらず、マニラは北京にもっと近づき、この非常に危険な政策を支持しようとしています。ドゥテルテ氏は排他的経済水域 EEZ で60から40の共有比率に従ってフィリピンの 60% 資源の共同利用を促進するために対応する習近平と外交措置を講じました。これまでのところ協力がどこに行ったのかは明確ではありませんが、フィリピンが気を変えたことの兆候はありません。そして漁船の海での事件。違法漁業を行う地域の国々も北京を活用しています。確かに ASEAN 域内の漁師が長年違法に漁業を行っている事例があり、これは加盟国政府をぎこちなくしている多くの原因があります。嵐に直面している沖合の漁船は他の国の EEZ に移動する必要があります。他国の多くの漁師の知識と意識は限られています。船の釣り位置決め装置が要件を満たしていません。または一部はまだ終わっていない ASEAN 諸国間の海域の重複、または紛争のためです。ASEAN 諸国は満足に解決し、不幸な緊張を最小限に抑えるための解決策を模索しました。しかし、北京はしばしば国間の紛争を深めるために、前述の衝突を誇張しています。サウスチャイナモーニングポストは、学者のマーク・J. バレンシア教授、研究所の上級客員研究員が、中国の貧弱な話は、東海の豊かな魚介類の紛争の解決には役立たないという記事を4月11日に発行しました。東海、中国の国々、中国の学者は2つの誤った声明を出した。中国の船だけでなく、多くの国、ASEAN の船による違法漁業。それは、東海の状況をより複雑にします。同時に、通南シナ海での違法漁業に関するデータは、中国が最悪の国ではないことを示しています。バレンシアはいくつかの新しい ASEAN 諸国の漁船団が定期的に違法漁業を行っている船団であると述べた。中国と ASEAN は南シナ海、国区に関する行動規範を交渉しています。特に興味深い ASEAN の問題は2つあります。愛国区の範囲は南沙諸島だけでなく南シナ海に限定されるべきではありません。通国区は中国が国際法に基づく共通の原則に違反した場合に制裁を科すことができる紛争解決メカニズムを備えている必要があります。ASEAN 向けのソリューション。一部の ASEAN 諸国はまだ東海で違いがありますが、すべてが国際法、特に1982年の国連海洋法条約、UNCLOSの遵守を主張したことは、称賛に値します。2016年の仲裁裁判所でのフィリピンは、これまで非常に重要な判例であり、法律に従って国内紛争を解決するよう各国を方向づけてきました。ASEAN の法の支配の方向の選択は、中国の法の曲げのスタンスとは大きく異なります。これは国際世論において ASEAN に利点をもたらし、米国、EU、オーストラリア、日本、インドなどの国から東海諸国への支援の道を開きます。北京は共同搾取政策に従うようにドゥテルテ政府を説得しようとしていますが、マレーシアやベトナムなどの南シナ海で主張している一部の ASEAN 諸国は安全確保に参加するために第三者に積極的に要請する必要があります。国際法に基づく地域秩序。
宣伝戦線では、ASEAN 諸国は2つの問題を世界に理解させる必要があります。まず、中国の歴史的権利の主張は、牛の下内の海域で2016年、仲裁裁判所によって拒否されました。それにもかかわらず、強力な中国の漁船団は、それらの海域で露骨に釣りをしています。マレーシア、ベトナム、フィリピン、インドネシアの海域は、警告にもかかわらず、中国の漁船によって定期的に嫌がらせや盗難に遭っています。中国の漁船を装った武装艦隊でさえ、しばしば各国の合法船をいじめ、脅迫している。第2に、ASEAN 諸国間の漁船の関与の性質は、中国とのそれと同じではありません。例えば、ベトナムの漁船は、ベトナムの漁師が海に侵入することを検討しているため、インドネシアによって逮捕されました。ただし、この海域は、ベトナムとインドネシアの間の大陸法を区切る線の北に位置します両方が、競合地域とみなされます。国際法によると、両国の漁師は、一緒に魚を捕まえることができます。一方、ASEAN と中国との衝突は、民兵隊、武装漁船による侵害が原因であることが多い。船舶は攻撃的で破壊的で、海南島から数千海里離れた海域で操業しています。海南島は他国の EEZ にあります。ASEAN 諸国はまた漁業活動を監督し、無関係な紛争を迅速に解決するために合同巡視チームを設置する方法を見つける必要があります。合法的な漁業における漁師の意識の教育も不必要な意見の相違を最小限に抑えるために促進されるべきである。そこから ASEAN は力を合わせ他の国と協力して東海で覇権を握りたい中国に対処することができます。中国は一方的に南シナ海での漁業禁止を課した中国南部の海南島省の農村部によると4月30日、中国は5月1日正午から南シナ海で夏の釣りを一方的に禁止すると宣言した。南シナ海での毎年恒例の漁業禁止は4月29日から始まり、8月16日まで続きました。ベトナムの主権下にあるトンキン湾とパラセル諸島の一部を含む北海から12度の北緯まで漁業の禁止が拡大しています。当局によると、この期間中の釣りを除いて中国の管轄下の水域での釣り活動は許可されていません。4月29日0時にすべての漁船が海南島の港に戻りました。中国は3ヶ月半の漁業禁止期間中に漁具と漁船の安全検査を実施し、漁師のための関連規制とスキルを訓練します。1995年以来、中国は乱獲から海の生態系と生物多様性を保護するために毎年の漁業禁止を実施しています。南シナ海での漁業の禁止は1999年に一方的に課され始めた。中国は最近国際社会から激しく批判されている南シナ海で積極的な行動をとってきました。中国政府は4月19日に南シナ海の25の島とサンゴ礁と55のエンティティのいわゆる標準的な称号を発表しました。フランスはベトナムのホアンサ島とチオンサ島の2つの島です。以前の4月16日、中国の地質調査船ハイドワング8は南シナ海で操業している石油及びガス会社のペトロナス、マレーシアの西カペラ石油タンカーに続きました。